どうも、小池でーす。どうも、トイです。そして、深掘りデイズ、ノウスケです。イェイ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 毎週火曜日おるっていうのが、いいともと同じシステムだよね。火曜レ確かに火曜レギュラーですよ。懐かしいですね。いいとも分かんない人もいるかもしれないですけどね。確かもうね、そう世代的にはワンピース1016話ということで、は一見すると深掘りするようなことはあんまりないのかなって思うような回だったんですけど、はいどうですか？と思いきやなんですこれ。なんめちゃめちゃ言えることあるなって思いました。僕ははまたお二人と2人で言っていこうじゃありませんかということです。よろしくお願いします。なるほど。お願いします。はい1016話ですよね、もうね。はい。鬼ヶ島入ってから結構な話数経つなって立ってる。思いますよね。そうですね。確かに確かそうに。そうでも何巻分ぐらいですか？ 97の後の方で入りましたよね。あ、本当。そう、もう98、99で100巻分が終わって101巻分にね入ったぐらいの感じ。じゃあもう普通に長いっすね。普通に長長い。普通に打ち入りめっちゃ長いんですよ実は。でやっと鬼ヶ島が花の都まで行ったなっていう感じで戦いもいよいよ進んできたと。今週はナミの回だったからってまあ確かにね。一番大きかったのはやっぱりナミ超絶パワーアップしましたよね。やばいことになりましたよ。だから先週ゼウスがクリマタクトに入ったんちゃうかっていうねシーンがあって、一コマだけ案の定ゼウスの魂だけがクリマタクト入ったということでめちゃめちゃなんかパワーアップしてウルティが追っかけてきたんですよね。そうやね。メーザー砲撃たれちゃったじゃないですか。そうよ。傷治ってなって思いまそう、しなんかもう貫かれてたよね。そうそうそうメーター確かに。た。多分これ塞がってるんですよなんかね。おお。インペルダウンでゾーン系の覚醒者はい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 異常白さみたいにいたじゃないですか。おーいやそこまでの回復力あったかって思ってなるほどね。異常なんですよねやっぱね。じゃあある種自己再生的なことができる可能性があると。そういう感じもあんのかなっていう恐竜になると主人公かっていうぐらい立ち上がりますもんね。マニメもめちゃめちゃ立ち上がってる。だからなんか下手したら特殊な血統因子とかを注入されてるんちゃうかぐらいの。あー、なるほどなるほど。ハイドもしなへんもんね。そうそうそう、そういうなんか。か実験とかされてんのかなみたいなぐらい思うんですよねこれ見るとね。なはるほい、でもそんなウルティを今回ナミがね見事にぶっ倒すとど。そうね。いう話だったじゃないですか。いやもうようやくよ。ようやくっすよね。ナミってやっぱり雷がなんか得意というか、ん結構雷でカリファとかも倒したし、は僕たちは雷って最強のロギアっていうイメージがついてるからね。そう。マエネルさんのおかげでね。エネルさんもそうだし、まあ、ドラクエでもね、そのミナデインとかライデインって結構最強に近いところの呪文に当たるんで、ちゃんと強いそうなんかやっぱ雷強いね。確かにね。だからナミは今後もやっぱり雷に特化していく可能性が高いのかなとかなるほど思いますよ。だからゼウスもここでちゃんと雲のゼウスに戻ってますもんね。確かに。ほんまやね。なんかこれでさ、ナミがさミラージュテンポやった時に、もうナルトの果汁影分身コス可能される。あなるほど。すごいそれは1000人ぐらいナミで囲むっていうめちゃめちゃ強そうそれは。あ、じゃあもう暗黒宣告来国派が打てるようになるっていう感じですかね、これは。出ました。お得意のジャオシンガンいく。ほんまやばいからと思うね。で、違う違う。で、僕ね、クリマタクトでもう一つ言いたいんですけども、はいクリマタクトってその要するに気象を変化させるような技が中心だったじゃないですか。はいはい。けれど、今回ってゼウスが入ったことによって、クリマタクト自体の形状が変化して、はい金棒みたいになったり。確かに。そう、武器としてもそれ自体で殴ったりできるっていうのがすげえ強えなと思って、そうっすよね。そう、これなんか自在じゃないですか。例えば剣とかにもなれるんかなとか。おー、なるほど。ほんまや。それめっちゃおもろい。だとしたらですよ。ブキブキの実やんって思いません？ほんまおー、なるほど。これって。すごい。はいはいはい。すごい。しかも現時点では黒糖ですよ。確かにね。黒いんでね。はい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 。確かにその感じもありますし。確かに確かに。しかもちょっと触れるだけで電気流れますもんね。そうそうそう。おー。だから雷剣みたいな。なるほど。なるほどその属性をまとわせながら武器としても使用できたらめっちゃ強いなっていうね。もうあれやんか、もういずれエネルさんがね、はいもう降臨された時に、はいマクシム操作できるの何しこれへんやん、もう電気で。こ確かに。れで電気でね、動くわけでしょ。雷を動力としますからね、そうマキシムは。なるほど。ウルティ、飛び六砲を撃破すると。そうね。いうのがあって、こっから飛び六砲がどんどん決着の流れにこれなっていくのかなみたいな。おー。それが熱いですよね。
そうですね。それぞれの場面でさりげないそのウソップのサルガッソの援護も好きなんだよね。そうですね。あそこでいいねアシストして頭を解放していくっていう感じ。はウソップおらんかったらそもそも魚人島たどり着いてへん説あるからね。はいはいい。そうはい。海底でね。このねウソップがいいんですよ。よくこんな状況から冷静に身選べるなって思う。これドラえもんだったらあれでもないこれでもないって身をなんかとっちらかすごいしていっぱい出してね。そうそうそう、はいはいやってますもんね。もうウソップやっぱすごいわ。だからさすが援護が花道というだけあって分かってるんですね、使いどころっていうの。ね。そうっすよね。でまああとはですね、結局今週もカイドウとヤマトの名場面生まれたなって思ったんですよ。ヤマトがカイドウに挑むと、でルフィと一緒に海へ出る、はい、ね、ってことはだからやっぱり仲間入りちゃうかと。なるほど。ああ、まあそう思いますよね。そうそうそう、ヤマトはついていく気満々だから、あとはルフィ側がそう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 どう受け入れるのかっていうね、そうこれを昨日も言ったんですけど、はいこんなにガンガン仲間になるって言ってる人いなかったんで、はいなんかそれが逆に不安なんですよね。ああワンチャンそっか逆に死んでまうんちゃうんかみたいな。死ぬ。死ぬね。そう、ヤマト死ぬみたいな。マジか。そう。それはかわいいや、そうやで。ほんまに。そうそれなんかこの勝てないのは承知の上だみたいな、そういうところがなんかそう関わってきたりいやなんか本気で多分カイドウに殺されると思ってないけど、はいはいはい実はカイドウ、いやもういいわヤマト言うこと聞かんなら死ねみたいな、ああなそういうるほど。感じででもですよ、かといってカイドウってヤマトを将軍にさせたいんですよね。そうまあですね。確かにね。結局あー将軍になるヤマト、だからこれがすげえ謎だなって思って、うんなんでなんだろうって、自分が君臨してたらええやんと思いません？おーずっと、うん統治すればいいのにわざわざ自分の子供であるヤマトを将軍にならせたいと、ってことはそこに何か絶対僕意味があると思うんですよ。おっしゃる通りなるほどなるほこれね、和の国の意味っていうのをなんか言ってるじゃないですか。ど。はいはいそう、和の国でないといけないんだよいけないみたいなことをおっしゃってるんですけど言も、ってましたね。で今鬼ヶ島計画っていうことで移動してるんですが、は鬼ヶ島計画ってそもそも何ぞやと、なんだ。花の都に移す意味あったんかっていうのがあるんですよ。うん確かにでも確か花の都こそが和の国のまあ首都というか、うんそうですね。そこで将軍っていうものになった時に、はいまあ何かそれが鍵かなと思っていて、に。ああなるほど。そう、光月家を乗っ取った時こそが、うん正真正銘和の国を根城にした意味がじゃあできるんだとあいうことがあるかなーなんて思ってるんですよ。そういうことか。そう、そのために将軍は絶対必要です、はいはいでもそれを自分の息子、まあ娘になっちゃったから、はいなんとしても将軍にさせたいです、はいだからここでじゃあしょうがない消えてもらおうとか始末しようとかじゃないんですよ、うんああ、なるほどね。手加減すると思うなよなんですよ禁止の状態で殺しはしないっていうことなんですよ。あーでもそれヤマトはそれが分かってるんですよ。なんかはいはいはい。意味っていうのを、うんそうだからルフィが来るまでってなんとかっていうふうに思いかなって思いましたね。なるほど。だからヤマトにとったらもう生き地獄なんですよね。うん生かされても地獄だしっていう、そうそうずっと続くっていうね。そうだからこそもう鎖という、まあ、縁を切るというそうそうそう前回終わってるわけなんですよね。そういう意味合いもありましたし、今小焼さんが言ってくれた花の都を根城にする、うんでどんと構えてヤマトを将軍に据えますと、うんでそのなんかその将軍自体に意味があるって考えると、将軍って称号じゃないですか、そう、うんそうなんだよね。地位じゃないですか、うんで似たような感覚で覚えがあるのがジョイボーイっていうそうね。はいはい称はい号が、はこれも称号なんですよね、一い。つ。なるほどね。だからなんか最近そういう称号に誰か具体的な人物を当てはめてお流れを作っていこうみたいなことがあるんで、ヤマトがワラクに将軍になることと、例えばですけどルフィがジョイボーイに選ばれることの意味があるんでそこにあるのかなって。はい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 。なるほどそうまあ、もしくはこれ将軍になるっていうことがジョイボーイになるための条件だったりするかもしれないですよね。そういうことね。そうそうそう。なるほど。ドラクエで言ったら賢者とか勇者になるためになんか遊びにかまさなあ、そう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 。ジョイボーイの必須条件はワノ国の将軍を経験してることですよみたいな。なるほどなんね。で職業の経歴みたいな。これ年齢は何歳以下じゃないとダメですよみたいな。厳しいな。そうそうそう。だからカイドウは自分でならずにああその息子に継がしたいんやでと。自分の代じゃない次の世代が選ばれた代だみたいなそう。ことをね。だから桃之助とかもそこやし、まあルフィももしかしたらみたいなの言われてるし。なるほどね。はいはいはいもしかしたら将軍のみが開国宣言をできる唯一のね、なんかああるんかな。なんか意外とカイドウも開国したい人間かもしれない。確かにそう何か和の国を開国っていう自分もバルスみたいなもん。そうだなるほど開国って将軍が言ったら、うんうんズバーってなんか地形変わりますみたいな。おだから王政復古の大号令みたいな感じでそうそうそうはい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 。そうね、だからそうカイドウ自身も何かを待ってるんです多分ずっとね。なるほどね。ワノ国において時が来るの。そうそうそう。ワノ国だから将軍っていう言い方ですけど、別の国で言ったら王じゃないですか。うんうんうん。王っていう地位と等しいと思うんですよ。だからその海王類がなんか会話してた二人の王が出会う日はいはいはい。みたいな部分ともちょっと繋がってそうか、だからまだ王ではないんだ、桃之助は。そうなんですよ。なるほど。そうそう。なるほどなるほど。だからそういう話そうしっか
かりとその地位についた時に初めて意味を持つのかなって。おなるほどね。まあでも確かにそうっすよね。その海洋類もその何年後かみたいなこと言うとったわけじゃないですか。そう言ってました。で、このワロクにもなんか永遠に待ち続けた時が今だみたいなこと言ってて、もし本当にこの鬼ヶ島を花の都に移すのが意味あることやったら、カイドウもっと早動かしときゃよかったやんっていうことを思うんですけど、なんで20年経ったこの今に動かすのかっていうのは、今動かす意味があるからっていう可能性があるってことですね。それがだからロジャーが言ってた早すぎたっていうこととも繋がってくるんですよ。なるほど。今この瞬間じゃなきゃいけなかったとかっていうのがもしかしたらあるのかもしんないんですよ。なるほどな。だから親子関係っていうのがすげえ意味を持ってくるのかなってすごい思う部分もあって、冒頭で花の都の一場面が描かれてて、秘訣がね、やっぱりいたと。そうね。いうことになってるんですよ。なんか91巻で訳あって都には行けぬがって言ってたんです自分で。けどいるんですよ。こんなお祭りとかよ一番目立つ日に来てるからね。そう本当に。これ後ろ姿あれなんよね。羽ないんよな。そうなんですよ、そこ。ね。あれじゃないの？これそうかな？そうなんですかね。この衣装なんじゃないっていう。ああ、なるほどね。もっとでかい羽やったんで、めっちゃ羽ばたけるような感じであったんですよ。それは置いてきたんかな。それ何しまっとんかな。置いとける。置いとける。めっちゃ無視だ。羽があるからこそ意味があるのかって僕思ってたんですけど、違うのって。言われやとしたらなんであんなでかいバットつけて生活してんのあいつ。そんなん言うたらここつけつのなんかめちゃくちゃつけてるやん。確かに。いやほらあれはなんかおしゃれの一環ですやん。羽もおしゃれなんいだ。やおしゃれなあれも。美少女こけしコレクターという変わった趣味ありすぎでしょっていう変人なんですけど、だからその秘訣が花の都にいることと鬼ヶ島が花の都に向かっていることがつながってくるのかなってちょっとそれは思います。秘訣がいる時点でもう鬼ヶ島はここに来ますね。まあそうですよね。それまでに討伐するの時来ますわこれは。だからその時にまだ見えてない人物、例えば日和とかあとカリブとかどう動いてるのって分かんないキャラたちがまだめっちゃいるんで、そうですね。そういうのも絡んでくんのかなとかね。鬼ヶ島着陸した瞬間にカリビューが沼でこうズボーっと済ましてたらおもろいのにね。せっかく来たのに消滅は怖いんですけどちょっと4校2人を倒す。これはすごい。逆転の発想っすね。でもこれだけカリブ引っ張るってすごい重要な役どころじゃないとって思うんですね、逆に。確かに一発逆転やけどね。そういうね流れもあんのかなっていう。これ次回救済でしたっけ？そうなんです、救済です。もうめちゃくちゃ気になる。また2週間また引っ張りますよこれ。この後ヤマトが次の場面でどうなってるのかとかね。そうやねんな。どうします？ボコボコにされてたらすでにありえますからね、最近割とね。そうなんですよ。戦うぞってなってよく負けたみたいな。どうやって負けたんそれみたいな。操作がおろそかだったな。そうそう必ずかと伝えてくれ。ゴムゴムなんだってみたいな。ザブーンってやってますね。そう影もさ結局誰かわからんしさ。そうね。影よ。結構そういうことやりがちやからね。一生わかんない。次回ヤマトも落ちてきたらめっちゃ大変やな。潜水艦メンバー何人落ちてくるねんっつって。あれも落ちてきたなーみたいな。やばすぎるそれ。ルフィもね拾われたかもしれないですけど、ここからどう復活するのか。そうなんよね。だって鬼ヶ島の本土に入ったっていう終わり方だったじゃないですか。ってことは本土のギリギリのところでも潜水艦に拾われてるから陸路にはその潜水艦は入れないとして、花の都に新鬼ヶ島が落ちました。その後絶対遅れてルフィがやってくるわけよ多分ね。結構長い間ルフィ不在の物語が展開するかなと思うんですけどね。確かにそうっすね。最後ですけどもその覇王色の衝突みたいなのもありつつね。まあでもようやくねこの飛び六歩がちゃんと倒れるっていう感じの放送も流れ出したんで、フーズフーとジンベエの七部会の因縁なんやねんみたいなとか。いやそこそうだからこの辺のちょっと細かいなっていう部分も分かってきそうやなっていうのが。雷蔵とフロクジュの因縁とか。そう忍者対決ね。それをちょっと気になってるところがね回収されるのかなと思ったらワクワクしますけどね。ワクワクしますねっていうところですね。のすけ海鮮丼さんでした。ありがとうございました。どうでしたか今日は。子供がやっぱね活躍するっていいなって。お玉とかいい役どころで動いてきてくれるんで。なんかね子供だけまとめた回取られてましたね。そうなんですよ。大活躍。そう大活躍キッズっていう。
超すごい回を撮ったんで、そうぜひ見てもらいたい。そうですね、概要欄貼ってるんで、はいよろしくお願いしますぜひ見に行ってください。ぜひ見てください。はい。まあね、こののすけ海鮮丼っていう名前も、はいヤマトがね、好物サーモンということで、実は予言していたんじゃないかっていうことが今、巷では言われてるんですけど、海鮮でされてたし。他にもウニとかマグロも乗ってんのよ。出てくるかもしれないね、ウニがそうそうそう好きな新キャラとかも。出てくるそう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 。もしかしたら何流かそうかもしれないですしね。いやいや、あいつ魚食うんかよ。まあでもいいからサメやから。日直でしょ。はい。今日の動画が面白かったと今すぐ高評価してください。高評価が2以上で来週も2どうする1やったら。どう俺がやります。ふみやくん1お寿司。確かに一応俺もなるほど。一応押すんで。 3以上確定ってことですね。はい、コメントお待ちしております。それでは See you。バイ。次回も出るでやんす。来週ないでよ。でも来るんだって。出るでやんす。小屋ちゃんクルーに春一番。楽しみいっぱい、動画全開。クルーのみんなで盛り上げて。 Twitter、LINE アット、LINE ライブも始めたよ。フォローしてね。お風呂の前は小屋キーチャンネル。